目指せ手洗いマスター。こんにちは、多摩小平保健所の手洗いマスター、あらうさぎです。手洗いは食中毒や感染症予防の基本だけど、みんなしっかり手を洗ってる？アルコールで消毒してるから大丈夫。アルコールでは毎年たくさんの食中毒を起こしているノロウイルスを消毒できないんだ。じゃあどうしたらいいの？石鹸を使って30秒間手をこすり洗い、その後20秒間流水ですすぐとノロウイルスを手から洗い落とせるよ。それから指先、親指の周り、手の甲は洗い残しが多いから意識してね。では手洗いマスターになる方法を紹介するよ。まず石鹸を泡立てて手のひらをこすろう。お子さんには泡が出るハンドソープが便利だよ。手の甲を伸ばすようにこすろうね。指先を手のひらに押し付けるようにこするよ。指の間は汚れが残りやすいからよーくこすってね。親指はギュッと握ってねじり洗い。最後は手首、忘れずに洗おうね。ここまで約30秒。流水で20秒かけて洗い流すよ。洗い終わったら清潔なタオルで水分をよく拭き取るよ。それから蛇口は汚れていることがあるから、きれいに洗った手では触らない方がいいよ。ペーパータオルとかで締めると手が汚れないからいいね。洗いとすすぎは2回繰り返すと効果的だよ。これであなたも手洗いマスター。みんなしっかり手洗いできたね。きれいに洗った手で美味しいご飯をいただきます。